こんにちは、無課金プロスペース研究家のフォルテです。このチャンネルでは無課金初心者の方向けのプロスペースで効率よく強くなるための情報を配信しております。今回は今来ているイベントの大抽選会、こちらのそれぞれの賞の当たる確率やおすすめの応募の仕方などを紹介していきたいと思います。欲しいアイテムあるけど、それぞれにどのくらいの票を使えば一番効率よくねゲットできるのかみたいな目安がね、知りたい方が多いかなと思いましたので、今回撮影をしていきました。実は早朝に同じような動画出したんですけど、ちょっと不備があったのでそこも直しまして、今回の途中経過のデータも有能なリスナーさんから最新のものをいただきましたので、1個目見た方もぜひね、そこをチェックしていただければなと思います。ではやっていきましょう。それではまずイベントページにやってまいりまして、まず概要から確認をしていきます。このイベントは抽選チケットを使ってこの好きな賞に応募ができるってやつですね。 A から H 賞までありますと、他のイベントと違ってめちゃめちゃ楽なのに、もうこんだけね豪華な報酬が当たる可能性があるということで、めちゃめちゃいいイベントが来ておりますと。で、この抽選チケットですね、これに関しては試合をすることでまずもらえます。 V ロードもしくは試練もしくはチャレンジカップ、こちらをやっていくことによって、1日最大5枚ゲットできます。さらにこのイベントのページですね、こちらにアクセスすることを1日に1回このページに入ることで、1日1枚ゲットできる。つまり計1日6枚ゲットできますので、9日間で最大54枚投票チケットをゲットすることができます。で、ここでルール確認をしていくと、この A から F 賞までですね、こちらに関しては制限があって、当選は1人1本までとなっておりますので、結構前の時はね、このゴールド契約書、この10連がね、この制限がなかったので、もうこれに投票しまくってね、ゴールド100連とかね、やっている方もいましたが、今は制限がかかっております。ただし、この G と H ですね、この2つに関しては制限がないので、この2つのアイテムがね、欲しい方はね、ここに今チケットをね、全集中させちゃうのもありだったりします。ただ当選できるかっていうね、その当選本数を限られてますので、外れる可能性があります。その外れた場合はこの残念賞という形で、外れても1エナジーとね、交換されますので、当たっても外れてもどちらにせよね、お得だっていうね、もうめちゃめちゃいいイベントですよね。はい。で、こちらの注意点としては、この投票するときですね、これに関してはなるべく最終日にまとめてやるのがいいんじゃないかなと思います。この期間がね、この10月の20日から10月の29日となっておりますので、この期間内に、いつでもね、投票していいということなので、やっぱりね、その今はこの感じのばらけ方をしてますけども、その最終日になったらそのばらけ方がね、変わってくるかもしれないので、その投票の状況を見てね、その割り振る数とかをね、うまく考えられるので、そういった面で最終日にまとめて投票するのがね、いいのかなと思います。絶対やっちゃいけないのは、投票し忘れなので、不安な方は前日とかにやるのがいいのかなと思います。ということで、今回のイベントで現時点でどんな感じの経過になっているのかっていう確認をしていきたいと思います。すごく見やすい表をね、有能なリスナーさんからいただきましたので、そちらを紹介していきます。24日の13時時点のデータをいただきました。その時点では1人24枚応募可能でしたと、ただ先に注意点として、今後ね、投票数が増えてきますので、その当たる確率、当選確率は低くなっていくと思います。なのでとりあえずね、ばらつきの傾向だけこんな感じだなっていうのを確認とか、そういう程度に考えてもらえればなとは思います。例えば H のコインとかだったらね、当たりが100万で、今34万しかね、応募がないので、それはみんな当たるぞって感じだと思いますけど、今後ね、応募が100万超える可能性もありますので、外れる人も出てくるよっていうことですね。で、これを見ていってまず言えるのが、やっぱり H 以外に関しては1票だけだとね、当てるのはかなりきついんじゃないかなっていう感じですよね。現時点でもすでに今 S 特訓コーチもね、当たるよりも応募数の方が多くなってるので、結構厳しくなってくるかなと思います。ちなみに後で紹介しますけど、H のコインは前回 97.9% 当選確率だったので、ほぼ当たるかなぐらいですけど、H でもそれだっていう感じですね。で、ここで前回の変更点として、少し当選本数が増えてましたね。E の S ランク契約書が5万、H の5000コインが10万数が増えていましたので、そこはやっぱユーザー数が増えてるところを、コナミさんが考慮してくれたのかなと思います。そして、こちらが、その当選確率なんですけど、もう一つ指標がありまして、今度ね、じゃあね、持ってる枚数すべて投入したら、一つの賞に全部集中して、いわゆる全突破したところを、何個くらい当たるのかっていう期待値と、その当たる期待値が1以上になるために、必要なチケット枚数をまとめたものがこちらでございます。賞を1個当てるために、必要なチケットの平均ですね。これあくまで平均なので、例えばこの表を見ると、G 賞に全突破したら、23個当たるじゃん、みたいな感じに見えますけども、あくまで平均なんで、18個とか19個とかしか当たんない人もいるよっていうことですね。この数は 100% じゃないので、そこだけ気をつけてください。で、あともう一つ、その E 賞で見ていったら、その一番右の数値ですね。そこはその賞を一つ当てるために、10.3 枚はね、最低必要だよ、みたいな数を書いてあります。で、これを見ると、10.3 枚、11枚ぐらいね、応募すれば当たるんだっていうふうに思うかもしれませんが、ここもね、あくまで平均の数値なので、11枚でも当たれないこともありますし、13枚でも当たらないこともあるので、ここは運なので、そこもご了承ください。
まあ、ただまあね、その S ランク契約者が絶対欲しいから、人によってはね、その全部で、ね、チケット枚数につぎ込むって方もいるかもしれないので、ここの目安を知ることによって、あ、じゃあ最低11枚ぐらいはね、目安で必要なのかな、みたいな考えができると思うので、それよりもちょっと多めに絶対欲しいから、まあ、15枚か、まあ、多くても20枚ぐらいかな、っていう感じでね、そういう風に調節していただければ、まあ、他のショーに応募するチケットもね、余ったりすると思うので、まあ、その辺の目安の数字として参考にしてもらえばなと思います。で、まあ、こっちの表を見て言えることは、やっぱりね、その、いわゆる全ツッパ、すべてのチケットをつぎ込んだとしても、まあ、A、B、C はやっぱきついですよね。確率えぐいなっていう感じがします。まあ、もちろん当たればね、フィーバーですけども、まあ、当たんないかな、その、堅実派の方はね、避けた方がいいかなっていう印象ですね。まあ、ただなんか一票だけ A、B、C に入れるって方もいるみたいで、なんかその辺をしとく方が、まあ、結果発表がね、そのドキドキ感を味わえるっていうのはありますよね。で、D がね、やっぱ煙突コーチかなり欲しい方多いと思うので、この辺どうかというと、まあ、結構高確率だけど少し不安かな、みたいな感じですよね。全突破してもね、その1枚に到達してないので、期待値が。やっぱ不安かなと思いますけど、まあ、高確率はあるかなと思います。で、衣装から下に関しては、そのね、全部使えばというか、まあ、全部じゃなくていいんですけど、まあ、結構枚数使えばね、ほぼ確実に手に入れるぐらいだと思いますね。で、先ほども言いましたが、この確率に関しては、日にちが進むにつれてどんどんね、低くなってくると思います。やっぱり投票してる人の数がね、まだ少ないというか、まあ、貯めてる方も多いと思いますので、今後ね、どんどん投票数が増えていくことによって確率が低くなってくるので、まあ、とりあえず途中経過という感じですね。で、やっぱ最終日に今確率考えてね、まとめて応募したいなって思う方多いと思うので、最終日の朝10時半までに、最終日の9時のデータを、確率とかをツイートさせていただきますので、まあ、一番最後のその目安の数字を知りたい方は、ぜひね、概要欄から僕のツイッターフォローしてお待ちいただければなと思います。ちょっとね、10時半から僕15時半までその日、ちょっとバイトが入っちゃってるんで、本当は目安昼のデータとかね、出せたらいいと思うんですけど、ちょっと朝9時のデータで10時半までにはね、ツイートするっていう感じでさせていただこうと思います。ではその自分の獲得したチケットをね、そのどう割り振っていくかっていう具体例をこれから紹介したいと思います。まあ、これは過去の前回のね、エキサイティングの時にやってた大抽選会、6月18日からやっていた時のデータを参考にしながら、こういう考え方ができますみたいなところの、参考になればなと思います。まあ、この辺はやっぱ好み出ますよね。別に自由だと思うので、何でもいいと思うんですが、まあ、いろんなやり方があるよっていうところを見ていただければなと思います。まず A 賞、B 賞、C 賞、まあ、どれかがね、欲しい、もうめっちゃ豪華な報酬が欲しいっていう方向けのやつですね。まあ、これに関してはね、票をね、一つの賞に突き込むっていう感じでいけばいいかなと思います。まあ、やっぱ確率がね、えげつないんで、とにかく全部集中していくべきかなと思います。で、まあ、これを選ぶ人に関しては、その別に外れてもいいよって思う方だったらいいのかなっていう感じですね。まあ、別に外れたとしてもエナジーがすべてね、エナジーになるので、まあ、逆に言えば一番エナジーがもらいやすいやり方ではあります。そして二つ目の割り振り方としては、やっぱり限界突破コーチが欲しい人向けですね。これに関しては D 賞にすべての票をまたこれもね、つぎ込めばいいかなと思います。確率としてもね、やっぱりすべてつぎ込んでも、前回のエキサイティングのデータで 0.79 枚の獲得が見込めるっていうデータでしたので、1枚に届いてないっていうところで、まあ、少しでも確率上げるためにね、すべての票をつぎ込むべきかなと思います。そして三つ目のパターンですね。やっぱ S ランク契約書は絶対欲しいっていう方ですね。で、それとプラスアルファでなんか欲しいなみたいな方向けだと、EFG ですね。E の S ランクとゴールド10連。で、あと G の特訓コーチですね。これをうまく割り振っていければいいのかなと思いますけども。まずエキサイティングの時のデータを見て、まあ、E 賞の期待値1以上にね、必要なチケット枚数としては 23.2 枚だったので、まあ、これよりも当てるためにはね、多めに投票する必要があるかなと思いますので、まあ、23.2 だとするならば、まあ、25としますか、とりあえず。うん。まあ、ちょっと不安だったら27とかでもいいと思うんですけど、まあ、一番綺麗に固まる感じだと25ですね。そして、まあ、前回のデータで考えるね、前回は44票だったので、それで考えると残り19枚となりますので、それをどう割り振るかですね。続きまして、ゴールド10連のやつを見ていきますと、同じく期待値が1以上になるための必要なチケット枚数。これが 4.83 というデータだったので、最低5枚はいかなきゃいけないなっていうところになります。なので、6枚使って合計31枚使いました。で、G 賞の S 特訓コーチに関しての、期待値1以上にするためのチケット枚数が 3.08 でしたので、まあ、4以上はね、投票しなきゃいけないかなってとこですので、まあ、それ以上に投票すると。で、まあ、ただ S 特訓コーチはね、枚数制限関係ないので、まあ、たくさん応募すればね、いっぱい当たる可能性があるということなんで、残りの14枚すべて突き込んでいいんじゃないかなと思います。
で一応目安としてはね、4応募で1つ当たるっていう計算にはなるので、まあ3枚ぐらい当たるんじゃないかと見込めるみたいな感じですね。まあこんなスッキリはうまくいかないと思うので、まあその重要なやつほど多めにね、投票するべきかなと思います。で、まあ特訓コーチのところで、まあコインが欲しい方はこれをね、そのコインに変えてみてもいいと思いますし、まあそこはその自分の欲しい方次第でね、考えてもらえればと思います。そして4つ目ですね。今度は特訓に必要な、まあ素材とかアイテムが欲しい方ですね。やっぱ特訓には A、B ランクと、特訓コーチ、そしてコインとかが欲しいと思うんで、そんな感じの方向けです。で、まず AB ランクの確保としてゴールド10連が必要だと思いますので、F ですね。F の期待値1以上にするためのチケット枚数が 4.83 だったので、まあ、5以上は絶対行かなきゃいけないと考えられるので、まあ、6ぐらいかなと。ちなみに前回僕がやったのがこれですね。この6枚。F に応募して、残りを G にすべてつぎ込むっていう形でやりました。G に関しては 3.08 必要なので、まあ、4以上必要なんですけど、まあ、たくさん枚数が欲しかったので、残りの38枚すべてこっちに投入しましょう。で、なんですけどね、ちょっと攻めすぎたのかな。結果ね、ゴールド契約書当たらず、S 特訓コーチもね、一応4枚で1個当たる計算なので、9枚ね、うまくいけば来るんじゃないかと思ってたんですが、6枚しか当たらないっていう結果でございました。本当はね、すごいうまく当たりましたよとやりたかったんですけど、全然うまくいかなかったので、こういうこともありますよっていうのだけ、まあ分かっていただければなと思います。まあ、なのでこういった場合、ゴールド契約書が絶対欲しいならば、6枚とかじゃなくて8枚ぐらいっていう感じですかね。で、コインが欲しい方は同じく、さっきと同じく、特訓コーチの分をね、コインに回すとかもありだと思います。で、5つ目のパターンが、とにかくコインが欲しい方ですね。まあ、忙しい方とかはね、そのコイン不足になりがちなので、そこで欲しいっていう方は、ここで全振り、もうコインだけにつぎ込むっていうのもありかと思います。前回のコインがね、期待値1以上になるための必要なチケット枚数が 1.02 枚っていうことで、ほぼほぼ1個応募すれば1個当たるぐらいの感じだったので、一番うまくいって全て当たったって方だと、まあ、5000コインかける44でね、前回22万コインがゲットできたって感じです。で、もし今回でその全当たりした方だったら、54枚がありますので、5000かける54枚で27万コインが最大でゲットすることができるということになります。まあ、ただし注意点としては、まあ、もちろんね、その富の試練がね、1回1エナジー分かな、1エナジー1試合分で3300コインしかゲットできないんで、こっちの方が多いからお得って思うかもしれませんが、外れがね、全く出ないっていう可能性もすごく高いので、まあ、一番エナジーがもらいにくい応募の仕方でもあるので、エナジーが欲しいっていう方はあまりおすすめはしないですね。まあ、特に今アニマ2段とか選択契約書付き福袋、こっちを引きたい方に関しては少しでもね、増やしていきたいと思うので、まあ、ここでコイン全振りしちゃうともったいないかなと思います。まあ、そんな感じですね。まあ、個人的におすすめな獲得すべきアイテムとしては、やっぱ特訓コーチですかね。まあ、無難に。やっぱりまあ補強したい選手も多いかと思いますし、まあ、特訓の時にやっぱその特訓するための素材の人数が多すぎると、まあ、コインの消費量も多くなってくるってことで、この特訓コーチがね、いることでも 50% 分ですからね。まあ、特に特訓レベル90の上げる時とかに、特訓人数が少なく、まあ、コインが少なくね、特訓することができるので、まあ、ある意味ここでコインの節約にもなるということなので、結構使い勝手がいいんじゃないかと思います。のでおすすめです。でもう一つおすすめが今の時期だとね S ランク契約書、こっちも結構おすすめですね。まあ、シリーズ2が確定してくれてるってことで、それが結構いいなと思います。まあ、特にガチャを引く方ですよね。まあ、今回のガチャに関しては自チーム確定、まあ、アニバの60連目だったり、まあ、選択契約書の50連目かな、まあ、そこでまあね、その、まあ、対象は限られてますけど、まあ、自分の好きな選手を選べるということで、もしね、そのガチャを引く前にね、その選手が当たったら、その別の選手を狙いでね、引くことができるので、まあ、そういった面で今のタイミングがね、嬉しいのかなと思います。で、アニマ2段が10月30日なんですけど、まあ、このプレゼント、この大抽選会のプレゼントが10月30日に受け取れますんで、日程的に問題なく先にね、引くことができるのでいいのかなと思います。で、確か30日にプレゼントスカウトもね、来ますんでね、どんだけ S ランクくれんだって感じですけども、特にガチャで、ね、狙いがたくさんいる方とかは、頑張ってこっちを狙ってみるのもありかなと思います。まあ自分はこうするよとかね、ぜひコメント書いていってください。はい、ということで本日いただきましたプレゼントのシリーズ2が確定してる S ランクを引いて終わりにしたいと思います。で、ここでね、さっきも言いましたが、アニマ2段の選手が出てくれると、アニマ2段で結構の狙いをね、変えられるので嬉しいですよねって感じですね。千賀選手、大野選手、山田選手、吉田選手あたりかな、狙うとしたら、その辺が当たったら嬉しいということで、 6.4% でその選手は当たるんでしょうか。個人的には千賀選手がめっちゃ欲しい。お願いします。おー、あ、でも上井選手ナイス。今シリーズ1で極みで持ってるので継承で100ですね。スピリッツが100アップです。そんな感じでしたね。皆さんのはどうでしたでしょうか。ありがとうございました。
はい、というわけで本日以上でございます。まあ、出した数字はね、あくまで目安なので、参考程度に思っていただいて、絶対当てたい賞はね、ちょっと多めにね、投票しとこうみたいな感じで考えてもらえばなと思います。最終日もツイートしますのでお待ちください。というわけでこのチャンネルではこういったように、まあ、無課金初心者向けっていうことで、プロスペースで効率よく強くなるための情報を配信していきますので、まあ、そういった情報をもっと知りたいなと思ってくれた方は、ぜひチャンネル登録といいねボタンお願いします。ツイッターでは YouTube で話しない最新情報についての補足ツイートとかをね、しておりますので、そちらも気になる方、概要欄からフォローもお願いいたします。それでは本日もご視聴ありがとうございました。